マル、何に吠えてんの？バケツに吠えてんの？ひょっとして。行ってみる？バケツに向かって吠えてます。怖いのか。バケツだよ、ただのバケツ。ただのバケツだよ。何ビビってんのよ。マル、フーじゃない、フーじゃない。近づいてごらんなさい。怖いの。怖いの。なんで逃げんだよ。おいで、まだおいで。ビビリやね、意外と。あ、帰るか。帰るか、マル。以上、バケツと戯れるマルでした。